今回は1991年にフットワークに積まれたポルシェ V12 エンジンがなぜダメだったかというのを紹介したいと思います。エンジンそのものがひどいエンジンだったというのは皆さんもご存知だと思うんですけども、それをデザイナーが助長させていたというか、それを改善する方向に持っていけなかったというのも、このエンジンがダメだった大きな要因です。それを紹介したいと思います。まずこの写真の車は、序盤戦戦ったフットワークの FA11C、前年の車にポルシェエンジンが積めるようにしただけなんですけども、これはもともと89年の車からの改良型です。まずその辺の流れから紹介したいと思います。89年 A11 をデザインしたロス・ブラウンは去り、90年は A11B としてジェームズ・ロビンソンが改良型を設計した。ポルシェとの契約が決まり、大物デザイナーが欲しかったアローズ。89年はロス・ブラウンさんがまだチームにいて A11 という車をデザインしました。この車はなかなかいい車だったんですが、90年ロス・ブラウンさんがいなくなっちゃったので、チームにいたジェームズ・ロビンソンさんがその車を改良してA11B として走らせました。ロビンソンさんはレースエンジニアなのでデザイナーではないんですけども、やる人がいないので頼まれちゃったということなんでしょうかね。ですけども、フットワークにポルシェエンジンが来るって決まって、チームとしては大物デザイナーが欲しかったみたいです。この時のことをロビンソンさんはこう言ってます。私はデレック・ワーウィックのレースエンジニアをしていたが、ロス・ブラウンの後を継いでデザイナーになった。そしてポルシェ V12 エンジンを搭載したドンキーカーと言われるモデルカーをデザインし、テストを行った。ただ、その時点でオーバーウェイトになることは明らかだった。エンジンが実際に来る前から、エンジンそのものが大きくて重いって分かってたってことでしょうね。で、ここでは語ってないんですが、ロビンソンさん、その対策をちゃんと考えていて、大きいポルシェエンジンに合わせて、ギアボックスを横置き型の小さいものに変更してます。なので、一番最初の写真の FA11C は、車の全長を抑えるためにちゃんと考えてギアボックスの変更はしたようです。その後の展開については周知の通りだ。それからチームはアラン・ジェンキンスを起用しようと考えた。チームが求めていたのはトップデザイナーで、私では役不足だった。彼らの言い分は最もだと思ったので、90年の終わりにマクラーレンに移った。アラン・ジェンキンスさんがトップデザイナーかどうかっていうのはちょっと疑問ですけども、チームとしてはポルシェエンジンを使う以上、デザイナーも有名な人じゃないとまずいって考えたんでしょうね。それは当然のことだと思うので、アラン・ジェンキンスを呼んだと。で、ロビンソンさんは90年の終わりにマクラーレンに移籍したと。MP46 の動画の時に紹介しましたが、ロビンソンさんは91年セナのレースエンジニアを担当します。この人すごい優秀で、91年セナがチャンピオンになれたのは、ロビンソンさんがいたからと言ってもいいぐらい優秀なレースエンジニアだと思います。これについてはまた調べて別の動画を今度作りたいと思ってます。話は戻りまして、そんなわけでジェンキンスがやってきた。で、アラン・ジェンキンスさんはフットワークにやってきた理由をこう言ってます。マクラーレンのために設計されたタグポルシェのターボエンジンをハンス・メツガーと共に担当して以来、私は彼を尊敬している。私を引きつけたのは、フットワークプロジェクトに対する彼の思い入れだった。F1 エンジンを作る彼の能力には、絶大な信頼を置いている。ジェンキンスさんは、マクラーレンがポルシェターボエンジンを作ってた時代に、マクラーレンに在籍していて、チーフエンジニア担当してました。で、その時にポルシェのエンジンが良かったっていうことと、その時にポルシェエンジンをハンス・メツガーさんが設計してたんでしょうね。で、今回のポルシェ V12 もハンス・メツガーが担当するということで、それなら自分もフットワークで仕事をやりたいって思ったようです。なので、前にもポルシェエンジンと付き合いがあるアラン・ジェンキンスがチームに来たのは、普通に考えればプラス材料な気がするんですけども、実はこれが大きなマイナス材料になります。じゃあ実際にテスト走行の時の話をしたいんですが、91年1月のポール・リカールテスト、3機しかないエンジンは1機がベンチテストで壊れ、もう1機も初日のテストで使用不能になり、最後の1機もエンジン音に異常が発生し、
2日目でテスト中止となった。エンジンは3つしかなくて、1個はベンチテストで壊れて、もう1個は1日目のテストで壊れたと。で、残りの1個も壊れる寸前になってたってことでしょうね。なんで2日目のテストはできなくて終わっちゃったと。もうこの時点でこのエンジンで戦えるのかっていうのが相当怪しいですよね。ポルシェの報告によれば、このトラブルはコネクティングロッドベアリングの破損が原因で、エンジンが予告もなくストップしてしまう。ベンチテストを行った時にも似たようなトラブルが発生していたという報告もあるが、9月初旬にテストを始めて以来、初めてリポートされたポルシェ V12 の問題点であった。エンジンが壊れる原因そのものはコネクティングロッドベアリングの破損。それが実は最初から問題として存在してたってことですよね。なんだけど初めてリポートされたってこれ書いてあります。この1日しか走れなかったポール・リカールテストの前にも確かに実際にポルシェエンジンを積んで車を走らせたことはあるらしいんですが、全然レーススピードじゃない遅いスピードでただ走っただけらしいんですね。全然そんなのテストに意味ないと思いますが、まあ開幕も近づいてきてそれが隠せなくなったってことでしょうね。なんですけど、開幕前にこんな話がありました。しかしポルシェから莫大なパワーと回転数を引き出すことに成功したと報告があった。フットワーク側の情報によると、13,500回転までスムーズに回り、14,000回転も可能。パワーも660馬力を発生させているというが、本当なのか。まあ、ポルシェ側から出てる情報なんで、何の証拠もないんですけど、13,500までスムーズに回ると。14,000回転も回すことができると。で、660馬力出てる。まあ、この回転数とパワーだけを見れば、もう一流の V12 エンジンですよね。フェラーリとホンダには勝てないまでも、かなりそれに近い性能を持ってるということになります。開幕前のポルシェ側の発表では、重量は165キロまで落とされたとのことだったが、開幕戦で測定したところ、液パイなしで224キロ。これは河合和人さんからの情報によります。ターボ V6 エンジンをつなげただけのバンク角80度の V12、重心位置も高い。さっきのパワーの信憑性も低いですけども、このエンジンの重量に関して、ポルシェは165キロという風に開幕前言ってたそうです。だけど、実際に測ったら224キロもあるらしい。しかもこれは液パイをつけてない状態らしいです。これ F1 グランプリ特集の河合和人さんのコーナーでそう書いてありました。で、この写真で見た通り、ポルシェの V12 っていうのは、このずっと前に作られたタッグポルシェの V6 ターボのエンジンをターボを取って2個つなげただけの外見をしてますよね。その証拠にバンク角も80度のままで、真ん中から出力を取り出すというレイアウトのせいで、クランクシャフトの位置がすごい高いですよね。これ写真見てわかる通り。重くて長くて重心位置も高いというとんでもないエンジンなわけですね。で、実際レースになったらどうだったかっていうと、アメリカグランプリ、まあ、アルボレートさんは予選25位になりましたが、カフィーさんは予選落ち。で、ブラジルグランプリは2人とも予選落ち。で、第3戦のサンマリノも2人とも予選落ちしてます。第3戦から車は FA12 っていう新型になったと思うんですけど、まあ全然速さは変わんないってことですね。なのでもう成績についてはこれ以上説明する必要はないと思います。で、この時のことについて、この時の肩書きで言うとチームマネージャーなんですかね。ジャッキー・オリバーさんはこう言ってます。ポルシェはエンジンが壊れる原因はチームにあると主張した。そこで私は大橋さんに原因究明に一番簡単な方法は、この車にコスワースのエンジンを乗せて、それで問題が解決されるかどうか見てみることだと言ったんだ。ポルシェ側はエンジンが壊れるのは車のせいだって言ってたんですね。どんな根拠を持ってそう言ってたんでしょうかね。で、オリバーさんはこの時のチームオーナーである大橋さんに、じゃあ原因究明のために DFR を積んだ車を作って、それで試してみればいいって言ったわけですね。それは原因究明のために最もな案なんですけども、本当に無駄な労力というかポルシェのせいでとんでもない苦労させられてますね。実際にコスワースを積んだ車を作ってポール・リカールで走らせると、ポルシェエンジン搭載車より速かったし、1日を通して何のトラブルも起こさなかった。フランスグランプリから DFR に変更。DFR に積み替えたら問題なく車を走ってくれたわけですね。フランスグランプリからポルシェエンジンは下ろして
DFR に変えたと。とんでもないお金と労力の無駄遣いというか、本当にフットワークのエンジニアたちがかわいそうって、そう思います。ジェンキンスにはあの問題は解決できなかった。彼はポルシェにはとても逆らえないと考え、むしろ向こう側についていた。ロスだったらいかにも彼らしいやり方で難題に取り組んでいただろうし、克服できたかもしれないと思うんだ。エンジンそのものがひどいにしても、もう一つの原因がここで語られてますね。アラン・ジェンキンスさんは、ポルシェを責めるどころか、ポルシェ側についてたんですね。私が思うには、ポルシェっていうのは、耐久レースだなんだ、あちこちで活躍してますから、自分が将来ポルシェから仕事をもらったりするかもしれないから、ここでポルシェを敵に回すのはやめておこうと思って、このフットワークチームのためじゃなくて、自分の将来のためにポルシェ側についてたんだと思いますね。まあ、私が思うにはとんでもないデザイナーだと思っちゃいますけど。で、オリバーさんは、ロス・ブラウンのことをやっぱ思い出しちゃうんですね。ロスだったら解決できたんじゃないかって言ってますね。ロス・ブラウンさんの素晴らしい手腕を考えると、そういうふうに思わなくもないですね。このひどいエンジンを本当に解決できたかっていうとやっぱり難しいとは思うんですけども、ただジェンキンスさんとは違って何らかの改良はちゃんとさせたと思うんですね。まあこんな感じでポルシェの V12 エンジンっていうのは最初の設計からまともにレースを戦えるエンジンじゃなかったっていうことは間違いないんですけども、それでもチームに責任を押し付けてくるポルシェ側の姿勢だったり技術的な改良できないことについてデザイナーのアラン・ジェンキンスが戦うんじゃなくてポルシェ側について助長させてたと言ってもいいと思うんですよね。それがこの91年フットワークのポルシェエンジンのプロジェクトが失敗に終わったもう一つの原因と言ってもいいんだと思います。前回作った動画でイルモアエンジンが重量125キロしかないって紹介したと思うんですけど、このポルシェ V12 は100キロ重いってことですよね。戦えるわけないですよね。仮にこれが高出力のエンジンだったとしても、やっぱりダメだと思いますね。これがポルシェ V12 エンジンの話と、それに関わったデザイナーの話ということになります。また何か面白いネタがあったら動画作りたいと思います。はい、また次回もよろしくお願いします。